衆議院議員候補の小林茂樹でございます。今回の戦い、大変厳しい状態になっておりますが、ぜひとも皆様方、小林茂樹と投票して、小林茂樹に仕事をさせてください。生駒市民の皆様方に安心と豊かさをもたらす、その政治を小林茂樹にさせていただきたい。1年間、国土交通、私は教育に力を入れると申し上げてまいりました。それももちろん大事であります。しかしまず生駒市内のこの道路整備と駅前整備等と企業を誘致しなければ、働く場所がない、ただ住むだけの町になってしまうわけであります。私はふるさと奈良を離れた若い人たちに、いつかはまた地元に戻ってほしい、そしてお父さんお母さんが頑張った仕事を若い人に継いでもらいたい、そう心から信じております。私もふるさと奈良を離れて東京に行って、そして帰ってきた人間であります。働きがいというものは、ただ単純に賃金が高ければいいというものではございません。働きがい、やりがい、そして愛する仲間たちがいる、家族がいる、そこで仕事をするということが、これは人生、それは豊かにしていくことであると私は信じております。お待たせいたしました。激励の挨拶は青山茂春参議院議員です。皆さん、ご無沙汰しました。こんにちは。皆さん、今から4年前にこの生駒のあたりで小林茂樹候補の応援演説をいたしました。覚えてる人、はい、うわすごい、ありがとうございます。この小林さん、昨日この孫の会に入会することを決断されました。これで孫の会は68人になりました。記念すべき68人目、小林茂樹さんです。それ前の4年前の僕のまでのお話と、そこが大きく変わったんです。実は守る会はいくつかの成果を上げてきました。もう次の会場に行かなきゃいけないので、次の会場でその話しますが今日メディアの方もいらっしゃるかもしれませんが、我らが小林茂樹代議士が今守る会の入会を宣言された、これは大きな良い知らせだと思いますので、皆さんもう一度小林さん上に上がってください。なんか守る会に入ると言う前と違って見えません。ちょっと言い過ぎや、言い過ぎやけど、めちゃくちゃ僕も嬉しいです。ありがとうございます。じゃあ皆さん、よかったらまた次の会場でお目にかかりましょう。皆さん、ありがとうございます。ありがとうございます。